今年6回目の三冠戦です。初めての福岡での開催。足を取りに行きました。バックを取った三沢、強引に投げに行きます。上になったスティーブ・ウィリアムス、ヘッドシターズブレイクしました。非常に緊張、ダブルのショルダータイプですね、はい、あれを履くようになってるんですね。ほうほう、あれはかなり要するにこのシングルのタイトル戦に対しての思い入れが強いんじゃないかなと思うんですけど、ね、なるほど、つまりではこのコスチュームの時のスティーブ・ウィリアムスの気合の入り方は並々ではないということですね、なるほど。チャンピオン1月の20日に小橋からベルトを奪いました。そして1回目の政権を今樹立しております。バックを取りますスティーブ・ウィリアムス、なかなか持ち上がりません。しかし三沢このパワーには警戒しておりました。これは危ないですね、はい、あのまんま要するにあのデンジャラスなあのジャーマンに入る可能性がありますからね、この戦前ですね、三沢に聞きますとやはりスティーブ・ウィリアムスなんこういった感想を漏らしているんですが、これもひとえに人並み外れたパワー、それがなせる技であります。自ら前に回転してミサーを投げました。スティーブ・ウィリアムスロープブレイクですよね、こういきなり飛び道具大技をガンガン来るというわけではなくて、そうですね、今日は序盤戦から組み立てを考えているんでしょうか。今度はナックル九州で初めての三冠戦、両者ともにまだ相手の出方を伺っているといった段階です。前に投げましたヘッドシサーズブレイクします。さらに前に突進するミサーを捕まえたウィリアムス、三沢がロープです。おっとエルボーです。パワーで押し切られたという雰囲気がありましたけどもね、はい、三沢選手も当然それは知ってると思いますんで、覚えてると思うんですよ ね、 そうですね、自分の負けた試合っていうのは特に覚えてるんですよね、はい、おっと強引に貫抜きから投げていきました。カウントは一つ、三沢これは軽く痛みを抱えるようになったのもあの試合からでした。ファイヤーマンズキャリー投げ捨てます。そして腕を取りましたチャンピオンの三沢になりますと、およそ3年ぶり2回目の三冠タイトルということになります。それぞれ7回4回と防衛記録を作っております。そして現在防衛4回、これが5回目の防衛戦、通算で16回目の防衛っていうのは大切なんですよ ね、 ね、この全日本プロレス25周年を迎えましたが、この三冠チャンピオンということで見ますと、三冠ベルトの防衛記録は三沢がこれが今16回目、そしてその次がジャンボ鶴田の6回という記録があります。通算6回、それを見ても三沢がいかに素晴らしいレスラーであるかということがお分かりいただけるかと思います。さあ三沢が捕まりました。ロープに振られてどうする、高々とリフトアップからそのまま落とされ、力で完全に相手の要するにバランスをなくしておいての打ちですからね、そして今度は背後からエルボーで痛いように見えたんですけどね、かなりのスピードがありました。そしてなおかつ今ダメージを与えた足を固めに行きます。レッグロックに入りました。最終戦10月21日武道館メインイベントで三沢は小橋と対戦することになっています。おっとウィリアムスがサソリ固めに入りました。サソリの状態に入りましたね、珍しいですね、珍しいですね、このあたりスティーブ・ウィリアムスいつものパワーを前面に押し出したファイトから今日この三冠戦ちょっと三沢も戸惑っているかもしれません。現在3回目の三沢の三冠政権なんですが、本当にあの攻めるって言葉が本当にぴったりの感じで攻めてますよね、はい、チャンピオンの三沢を今度はこの3度目の三沢の三冠政権、日に日に包囲網が狭まっていますが、あっと今度はさらに左足にダメージを集中していきます。今度エルボー乱れ打ち、そして今度は鉄柱だ。ただ桃田さんどうですか、技だけではなくて、はい、そのパワーだけではなくてこういったきっちりとした技、これはもう当然あの今の要するに足攻めはですねヘビー級のレスラーの中にあって全日本プロレス最強のチャンピオンとして君臨しているんですが、その一つの特徴がバネですからね。そうですね、その三沢のバネを奪いに行っていますスティーブ・ウィリアムス、足への攻撃を集中しています。非常にスーパーヘビー級、ヘビー級とは思えない三沢に対する各レスラーのマークがきつくなっています。今日が5度目の九州での初の防衛戦、そして
この防衛戦のあと、このシリーズ最終日本武道館大会、まさに25周年のその日、10月21日の武道館ではすでに武道館のメインで小橋とのシングルマッチが確定しています。桃田さん、そうしますと、ね、この防衛戦、三沢は当然勝って迎えて、あわやくば、そうですね、実際にですね、はい、三沢選手がもしこの防衛戦が三冠戦になる可能性がものすごい高いんですよね。あ、やはりそうなんですか。話を聞いてます、はいはい、だからもし防衛できればもちろんそういうが極めて濃厚、ほぼ確定という情報です。さあ、三沢25周年、そのまさにその日を飾るにふさわしい武道館大会を迎えることができるのか。その前にはまずこのウィリアムスを倒さなくてはいけません。さあ、ウィリアムスが放送席前だ。三沢チャンピオンが飛ぶか、博多に飛ぶか。おっと、まずはドロップキック、武道館へ向けて、小橋へ向けて、三沢が飛んだ。タペスイシーナ、福岡タワーを望みます。その向こうには限界なら、あっと、スパイクマスター場外です。さあ、そのあたりチャンピオンのダメージやいかに。ウィリアムスがトップロープからショルダーだ、ダイビングショルダー。さあ、このあたりになってウィリアムスが持ち前のパワーを発揮してきましたね。そうですね、そしてスリーポイントスタンスからのラリアット、そしてもう一回、うわーっと体を見せた。さらに、おっと、三沢これはこらえました。しかし危ない殺人バックドロップへのプロローグか。2年前、V8 を阻まれたが、おっと、体を返しました。カウントは2、桃田さん、このあたり三沢もよく考えてますね。そうですね、もう当然ウィリアム選手の技は分かってますからね。はい、今度は払い越し、そしてロープに飛んだ、あーっとパワースラム。なんとは片襟固め、これは逃れました。三冠ベルトです、負けるわけではいきません。バックを取られた、危ない。タイガースープレックス。そういえばスティーブ・ウィリアムフロントサイドだ。三沢が危ない危ない、なんてこと、場外へのバックドロップか。見た、危ない、エルボーで逃れました。いやいや、ここでした、行きました、ウィリアムス。おっと、そのまま落としたブレインバスター、垂直落下行ってますね。そして今度は危ないぞ、ドクターボムだ。さあ、チャンピオン返せるか。エルボーだ、危ない、ダッシュバックドロップ。三沢は立ったが、おっと、場外エスケープ。うわぁ、ものすごい角度、まさにデインジャラスさん、代理がために固めます。さあ、チャンピオン返せるか。返しました。まだチャンピオンにお花がまだ立てません。先に立ち上がるのはチャレンジャーエルボー、三沢のエルボー、ロールエルボー。しかし三沢も倒れています。ここは無理に深追いしません。突進してくるエルボーのカウンターだ。そしてもう一歩、肘鉄砲3連発。さらに立ち上がってくるところ、三沢が一人、おーっと、浴びせ蹴りだ。全身に染み渡っています。自ら押してベルトが少しずつ馴染むようになってきたと語っていました。タイガードライバー、さあ一発目、仕留めたか。まだ、そしてなんといっても三沢には天下無双の肘鉄砲があります。そしてフェイスロックに入りました。三冠チャンピオンのフェイスロック、前にちょっと体勢が崩れた、カバーに入りました。さあ、どうか、カウントは2です。いや、面白い、はい、止まってきました。ナックルパートナーパンチ、あーっと、素晴らしい、あれはかなり効いてますよ。来ました。そして走ってのエルボーだ、もう一発か。全日金属16年のエルボー、思い知ったか。さあ、カバーに入った、アンコア2。さあ、健康一滴のタイガードライバー、そして何を持ってくる、もう一発だ、2連発。